ザブース、皆さんこんにちは。ドイツガイドの萩原です。今ですね、僕はミュンヘンのクンストアレアール美術館地区にね来ています。まあ、古代エジプト美術から現代美術まで、まあ、約ねこの5000年間の美術を一挙に楽しめる美術館がこの間に地区にね集まっているということなんですね。まあ、その中で最も人気があるのがこの目の前に見えるアルテピナコテーク旧絵画館。まあ、14世紀から18世紀のヨーロッパ絵画のコレクションということで、まあ、ドイツの中でも有数のね絵画館になっています。まあ、この建物自体は第二次世界大戦で破壊されてしまったんですが、1826年4月の6日にね着工しました。4月の6日っていうのは大きく意味があるんですが、それはちょっとね後ほど皆さんにご紹介しようと思います。まあ、そして現在そのこのちょうど真向かいにあるノイエピナコテークという美術館が今改装工事のため、そのノイエピナコテークの作品もこのアルテピナコテークの中でね楽しむことができます。まあ、そのノイエペナコテークの作品の中で、まあ、最もね印象的で象徴的、まあ、このミュンヘン、バイエル、そしてドイツの芸術をある意味ちょっとこう体現しているようなね作品があるので、ぜひちょっと皆さんと一緒に見てみましょう。美術館の、ね、中に入ってきました。ここは19世紀のドイツのロマン派のね画家の作品が飾られているんですが、例えばね一番有名なのはカスパー・ダビッド・フリードリーというね作品があります。他にもカール・ブレヒェン。まあ、ただですね、皆さんに今回ご紹介したいのがこの目の前にある作品に、ね、なります。真ん中にある絵画はイタリアとゲルマニア、まあ、イタリアとドイツをが女性によって擬人化されている絵に、ね、なります。黒みがかった茶色い髪がイタリア。なぜわかるかというと、後ろの背景、ロマネスク様式の教会とイタリアののどかな景色、そして反対側はブロンドの女性は、背景は高い線と持つゴシックの教会になっています。イタリアとドイツのがお互いに手を取り合ってね寄り添っていますよね。この絵画を描いたフリードリヒ・オーバーベックはナザレ派という芸術家、まあ、グループに属していて、彼らはイタリアの芸術とドイツの芸術の融合をね目指していました。そして彼らが目指す2人の巨匠、ドイツ人の巨匠とイタリア人のね巨匠がいます。これもオーバーフリードリヒ・オーバーベックなんですが、まっすぐ目を正面にね向いている、こういった作品、自画像肖像画で有名なあのドイツ人画家。そして反対側には主に三角形のね構図で、こういった淡いタッチで性家族を描いたイタリア人の天才画家。まあ、二人の天才画家の作品がねこの2階にあるので行ってみましょう。ここはですねドイツ絵画の傑作が並んでいるお部屋なんですが、じゃあね一体ナザレア、フリードリヒ・オーバーベックはどのドイツ人の画家巨匠をね目指していた、お手本にしていたかというと、アルブレヒト・アルトドルファーでもなく、ルーカス・クラーナーでもなく、マティアス・グルーネバルトでもない。そうですよね、やはりドイツ最大の巨匠はアルブレヒト・デューラーですよね。一番有名な作品、彼の自画像は
これね、アルテピナコテークにあります。少し顔が面長になっているのは、顔の幅と長さが2対1というプロポーションをね、考えられていて、そしてラテン語で、ここに私は、ニュルンベルクのアルブレヒト・デューラー、当時28歳を不滅の色彩で描いたと書かれています。まあ、彼はね、目がこだわった。まず目ありきということで、彼の作品はよく見ると目をね、印象的なんですが、ちょっとね、彼の作品に関してはまた別のね、動画でご紹介しようと思います。で、アルブレヒト・デューラーが憧れて、そして勉強しに行った国っていうのがやはりイタリアに、ね、なります。じゃあ、もう一人のその天才画家は誰であったかというと、ドメニコ・ギルランダーヨでもない。ペルジーノの弟子、目の前にね、あります。ラファエロですね。左のカニジャーニ家の生家族は、フィレンツェのコジモ3世からのプレゼント、そして右のテンピ家の聖母子は、バイエルンをルートヴィヒ一世がどうしても手に入れたくて、長年の交渉の末、手に入れた作品になっています。まあ、バイエルンをルートヴィヒ一世だけではなくて、ザクセン選定校フリードリヒ・アーグストも、莫大な金を払って、あのシスティーナのマドンナを購入しましたし、まあ、プロイセンの王も、ポツダムのオランジェリー宮殿にラファエロの作品をコピーしただけのラファエロの名っていうのがあります。まあ、ドイツ芸術においては、いかにまあラファエロが影響を受けた、まあ、古典美術における神的存在だったんですよね。まあそういった中で同時に、ドイツ芸術の復興とか自立っていうふうに向かっていくのがロマン派になっています。で、先ほどお話しした4月の6日にこの美術館が着工したっていうことなんですが、4月の6日っていうのはまさにラファエロが生まれた日、そして亡くなった日でもあるんですよね。これも垂れ幕の聖母子、ラファエロの作品になります。ということで、ちょっとね、ラファエロが生まれた街にね、行ってみましょう。まあ、ウルビーノって言ったらね、もうラファエロが生まれた街で有名ということで、本当にね、至る所にラファエロの絵とか、お土産とか、あと、モンテフェルトルっていう、有名なっていうか、デューガがね、いる、ガーレ宮殿があって、そして、まあ、美しいこの、ドゥオーモもね、あります。まあ、世界遺産に登録されているということで、この街はもう本当に、個人的に感動した街の一つでもあるので、少し街の様子をね、お伝えしようと思います。またご案内しようって言いながらも、ただですね、ちょっと僕、イタリアのガイドは、まだまだそんなできるレベルではないので、こう街の景色だけね、楽しんでいただけたらいいなと思っています。今はもう朝、7時半かぐらいかな、ということなので、本当に人気が全くないですが、もう夜は、みんな外に出てね、アイスとかお酒飲みながら語っていましたね。ほんと坂道が多い街なんですよね。どこ歩いても絵になる街。どこ歩いてもちょっとため息がファーッとこうなんか漏れる、脇道にこうそれたくなるような、本当に素
晴らしい街だと思います。ヨーロッパこう住んでいると、まあ、ドイツですかね、ヨーロッパね旅行することがあるんですけど、まあ、だんだん目が慣れてきて、あ、なんとなく似た街だなとかね感じることがあるんですけど、もう本当にこのウルビーノは、ここはピアッツァデラレプブリカっていうことで、きっとなんか昔はなんか卵とかね、なんかきっと市場があったということらしいんですよね。本当に小さい町なんですけど、まあ、もともとちょっとこう本当に日帰りレベルで行こうかなと思っていたんですよね。ただなんとなく一泊した方がいいかなということで、一泊して本当に正解だったと思います。そしてここがビア、ラファエロ、ラファエロの道ということで、ここにラファエロが生まれた家があるんですよ。スーパーのところにも、きっとね、きっとこれ僕ちゃんとあんまりよくないんですけど、パールウチェロが住んでいた、どうやら、らしい。ビアブラマンテとかね、わあ、なんかもうあ、こっちもってなんか目まぐるしいですね。あ、これですよ、このイタリアの旗とユーロの旗がねありますよ。きっと文字盤にはラテン語でラファエロのマルタマって書いたんですよね。カーザナタールでラファエロってね書いていますよ。わあ、感慨深いというか、勝手に感慨深くなっちゃってますけど、だからこの道を通って、まあ、まさにラファエロとお父さんはドゥカーレ宮殿の方にね、行っていたんだと思います。ということでね、もう本当に簡単にね、皆さんにウルビーノの街を紹介させていただいたというか、景色を見ていただいたんですけど、いや、もう本当に素晴らしい街ですね。もうちょっと一泊したかったなっていう思いがあるぐらい好きな街になりました。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。チュース。